大東市3月議会、昨日よりスタートいたしました。施政方針が大阪市長より述べられました。様々声を上げてきたことがしっかりと反映されていることも確認をいたしました。中でも防災のことについては被災証明書発行システムの導入が謳われておりました。この被災証明書とは、災害が発生して被害を受けた時に公的支援や保険、それらを申請する上で必要なものとなっております。また自治会や自主防災組織などにおいての地区防災計画の策定について大東市の危機管理がしっかりと後押しをしていく、このような内容についても述べられておりました。私も防災士として大東市の防災士の方を中心にしっかりと連携を図りながらこの地域の防災活動を進めてまいりたいと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。3月議会全力で頑張ってまいります。よろしくお願いいたします。